第9話、廃墟と化した夢隠れの里。これがあの夢隠れの里。ひどい、ひどすぎる。これは一体何があったんだ。貴様が破壊しておいて何を言うか。お前は誰だ。我が名は天狼炎蔵。夢隠れの里の長として貴様にはこの里を襲い多くの民を傷つけた罪を問い償ってもらうぞ。お前らみんなで俺のこと犯人扱いしやがって。俺じゃねえって言ってんだ。このハマルを返せ。何のことだ。そっちこそとぼけんのもいい加減にしろ。やはり化け物とは話にならんよ。さあ誇り高き夢隠れの忍びたちよ、今こそ我ら全ての力を一つにし里の威信をかけて戦うのだ。おう！聞こえるか、貴様にやられた者たちの叫びが。俺は亡き盟友元帥の弔い戦だ。だから元帥ってのは誰なんだよ。俺はやってねえったらやってねえ。そこ、はい、おら影分身術そらよっうわよっやれやれ。弱点が見当たらない。どう戦えばいいんだ。影分身の術こっちです。行きます。行きます。さすがに強いな。ならば天の一族に伝われし奥義を使うしかあるまい。獣人化の術。リュカってやつと同じ術。やれやれ。影分身の術。影分身の術します。影分身の術防御力。行きます。やれやれ。みなぎってきました。影分身の術行きます。スタンしました。連携攻撃ができます。
行きます。影分身の術、うん、行きます、うん、影分身の術、うん、行きます行きます。八門特攻隊みなぎってきました。連携攻撃のチャンスだ。大玉だ。センター行く。行きます。大玉だ。センター行きます。大玉らせんな。やったぞ。大玉らせんな。任務完了です。佐藤さん、貴様、よくも。待て。父さん。よく聞け、リュカよ。今こそ我らが里の守り神、三つ頭の封印を解き、この里を守るのだ。三つ頭。封印を解けるのは天の一族に伝わりし秘術のみ。その力を持つお前ならできる。あたいが。天の一族の名にかけて裏切り者の木の葉を倒すのだ。ヨミト、大佐、リュカを頼んだぞ。はっ。そんなことさせるかよ。我らは侵略者を絶対に許さん。たとえ一族が滅ぼされようとも木の葉に一矢報いてくれる。観念するんだな。ヤマト、ここを頼む。ネジ、リ、サイ、奴らを追うぞ。了解。